皆さん、こんにちは。空気をデザインする会社、エアーコレクトです。エアーコレクトはね、ペアの屋根ですけども、何の会社かというと、エアコンの会社になります。4月ですね、いろんな機械が、エアコンとかね、新しくモデルチェンジする季節になっております。我々がね、推奨する最近の家庭用のエアコンなんですけども、標準タイプの電気エアコンのモデルチェンジということで、見た目が従来のものとちょっと変わるらしいです。ただ、もう見てないんですけども、乞うご期待。これのね、機能、性能も上がっていると思われますので、ぜひぜひお買い求めのチャンスですよ。じゃあ、お買い求めの際は、エアーコレクトまで。